山面が星条海域に取り囲まれている南海の半島、宇宙時代の未来を開いていく古墳のマスコットピョルイ。僕はソルイです。ボンレさんは古墳メナロ島にある山で杉とヒノキの森が有名で、コシデ、イタヤカエデ、松の木が多くあり、野生の花であるフクジュソウ群落地があります。ボンレ山は岩が多く、頂上に立つとパルヨン山、マボク山、チョンドゥン山など古墳半島の山々やアドヘイ海上国立公園の美しい風景を眺めることができます。古墳の四山島、チチュク島、コグム島、ソロク島など、他にも遠くにあるヨスのトルサン島、クンオ島、アン島などの全景が一目で見渡せます。ここには始皇帝の不老長寿の薬草に関わる伝説が伝わっています。紀元前3世紀、初めて中国大陸を統一した清朝の始皇帝は、ある日徐福という奉仕の大家とともに不老長寿について議論します。いくら天下を統一したといっても、いつかは訪れる死を考えると人生そのものが虚しくなる。皇帝陛下、海の向こうにある三神山に不老長寿の薬草があると聞いております。あまり気を落とさないでください。三神山とはどこのことだ？ポンネ山、パンジャン山、ヨンジュ山を指します。私が幼い男女500名を連れて三神山の方に行ってまいります。わかった。物心両面から支援するから行ってくるのだ。旧跡の船に少年少女500人を連れて海を渡った徐福は、古墳の倒壊の真ん中にあるボンレ山で不老長寿の薬草を探し回ったという伝説が伝わっています。三神山は今のクムガン山であるボンレ山、チリ山であるパンジャン山、ハンラ山であるヨンジュ山を指しています。古墳のボンレ山はクムガン山の一部に似ていたとして、ボンレ山と呼ばれるようになり、ボンレ山にちなんでここをボンレミョンにしたそうです。ボンレミョン、ユヌリにあるボンレ山の頂上には、空に向かってそびえている様子の龍松がまるで天に昇っていくようで、その荘厳な姿を誇っています。昔からここで祈りを捧げると立派な息子を授かるという説話も伝わっています。またボンレ山頂上にはのろし台の痕跡が残っていて、麓にはナロ宇宙センターが位置しています。